スズキってめっちゃ攻めてきますよね、いつも。そういうところはですね、この値段にそぐわない良さっていうのがあると思うんですよ。おお、めっちゃ加速する。スポーツモード絶対押してくださいよ皆さん。それからですね、そう、これも良かった、サスペンション。はい、皆さんこんにちは。自動車ジャーナリストの今井裕樹です。今日はこちらスズキのフロンクス一般道市場をお届けしていきたいと思います。内外装は素晴らしかったこのフロンクスなんですけれども、走りの方は一体どうなのか、こちらの方ですね、じっくりとレポートしていきたいと思いますので、皆さん今日も最後までご覧ください。それではチャンネル登録と高評価で応援してくれたら嬉しいです。車買ったら白山50、誰でも簡単施工できます。はい、さあそれではですね、ちょっといきなり笑いながらですいません。はい、この新型フロンクス試乗していきたいと思います。今ちょっと駐車場からね出て、はい走っていきたいと思いますけれども、さあというわけでこのフロンクスですね、全くの新型車種としてスズキから登場いたしましたコンパクトクロスオーバーです。サイズ的にもですね、立体駐車場に現実的に入るサイズということで、かなりですね扱いやすいのがパッと乗っての印象でした。でキビキビもしていますし、非常にですね都会での取り回しのしやすさっていうのをですね、ちょっと考えられて作られたのかなと思うぐらいのもう本当にねキビキビしたスポーツコンパクトハッチのような感じです。実際問題ですね腰高のあるですねSUV タイプにはなっていますけれども、本当乗った感じはですねコンパクトハッチのように乗れるっていうのがですねすごく大きなメリットかなと思います。はい、搭載されているのはですね 1.5 リッターのエンジンと、それからマイルドハイブリッドを組み合わせたものなんですけれども、この肉に関しましてはリッター19ということでかなりですね燃費的にも優れた性能を持っているんじゃないかなと思っています。はい、ボディサイズこんな感じなんですけれども、エンジンが 1.5 リッターのマイルドハイブリッドということでですね、そのパワーのほどどうよという感じのところ気になっている方もいらっしゃるかなと思います。なんといってもこのですねフロンクスね、肉のバージョンで250万円からね、そしてですね4駆でも270万円からと、非常にですねもうびっくりするような値札がついて出てきちゃいました。決算報告ねありましたけれども、スズキがユーザーの顔を見てね、この安い車で日本を支えていくんだみたいなね、こういうところの思いというか考え方というか、もう本当に素晴らしいなと思いますし、宝だなとも思いますし、それがぎゅーっと凝縮されてるのが実はフロンクスなんじゃないかなというふうにも思うぐらいです。もちろんですねスズキ軽自動車たくさんありまして、ここもすっごいいいんですけれども、こういうコンパクトなんで派生モデルでスズキってめっちゃ攻めてきますよね、いつも。なんかちょっともちろんソリオとかもあるんですけれども、こういう飛び道具みたいな車を何年かに1回絶対出してくるんですけれども、これまたですねちょっと今回もやったなっていう感じがすごいするんですよね。内外装と使い勝手見ていただけると分かるかと思うんですけれども、もうデザインが、結構本当にはっきりくっきりしてるっていうのも存在感という意味でコンパクトクロスオーバーっていうのは市場の中でもですね、非常にまさに今ね T ロックの横通りましたけれども、非常に競合ひしめく、ライバルの多いセグメントでもあるわけです。こんな中でやっぱり個性出していかないと顧客に選んでいってもらえないなっていうところもあるんですけれども、これねもう気の早い話なんですけれど、この2代目のモデルがね、こういう個性のある車って2代目でこける可能性が高いので、初代はめっちゃいいんですけれども2代目どうなるかっていうのがもう早くも私は気になっております。どういうねキープコンセプトなのか、またゴロッと変えてくるのかね、攻めた進化をしていっていただきたいなっていうのがもうちょっと期待しちゃうぐらい、この初代の仕上がりがもうとってもいいです。でまずですね、本当さっきから申し上げている通り、その価格と走りのバランスを取れてるのかっていうところにも注目していきたいんですけれども、内外装と使い勝手編ご覧いただいて分かる通り、もう見た目で言えばもう全然その質感が高いので、いやもう十分というか、もうあっぱれよくこの値段でこの車を作ろうというふうな商品計画を立ててくださいました。しかもね、もう今軒並み輸入車がねバンバン値上がりしていて買えんわみたいなね、本当にアメリカでね時給がホテルのね従業員の時給が6000円になるかならないか問題みたいなの X で結構ざわついてましたけれども、
高い為替の問題もあって高くなりました、輸入車が。なんですけれども、日本にはスズキがあるやないかというのをですね、この車見ると本当に感じるんですよね。まずパッと乗った時のこの包まれ感というか、ちょっとクラシカルな感じもするね、このいろいろとこう情報の多い感じみたいなのもちょっとなんか落ち着くし、走っていても 1.5 リッターしかもハイブリッド十分やんかって思うし、でこの車ですね、日本専用にいろいろとチューニングを重ねられていて、日本の道にね合うように車の方をちょっと進化させましたということなので、グローバルモデルでもあります。で何が日本専用になってるかというと、足回りですよね。コイルスプリングとそれからサスが日本のセッティングになっているのと、あとですねこの電動パワーステアリングの制御も日本の道に合わせて考えていったそうなんですね。なので結構ねしっかりとこう優しい感じというか、ちゃんとチューニングもされているし、手が入った感じっていうのもあって、ここもですね確かにその日本の道、今まさに今日はですね市場のシーンが都内なので、キビキビ回らなければいけないとか、めちゃくちゃストップゴーがあるとかいう感じの中でリアルに走れているので、このスズキのですね良心とも言えるような日本の行動への配慮っていうのが非常にありがたいなと、その恩恵を感じています。はい、マイルドハイブリッドですので、このスズキのマイルドハイブリッドに関してはね、モーターの走行域があるものではありませんが、このモーターのアシストが電装系のアシストに加えて走行のアシストもしてくれるといったものなので、今のような信号のスタートの時にもですねすごくスムーズで滑らかです。アイドリングストップ機構ももちろんついていますけれども、これの復帰も非常に早いですので、信号待ちの時にですね、パッと青に変わったからといって出遅れを感じたりとかいうことはありませんので、ここはね特にマイルドハイブリッドの恩恵っていうのを感じるところじゃないかなというふうに思います。ただですね、ちょっといくつか走ってて結構辛口なことをですね、あえて期待も超えてあえて言わせていただきたいなとも思っているんですけれども、この1.5 リッターのエンジンが割とこううるさい、ノイジーなんですよね。だから踏んでって、加速の時から、特にこれアイドリングストップしますから、今のように停止するとですね、車内が無音になる。で無音になってまたエンジンかかる時にですね、振動こそあんまりないんですけれども、割とね踏んでった時の音はしっかりと入ってきますので、こういうところはですね評価の分かれるところかなというふうにも思います。特にローギアのところがですねちょっとこうね音が割とざわざわっとした音が入ってくるので、ここはですねポルシェさんびっくり、いきなり入ってきたわ。びっくりしたりとかしたんですけど、でもこういう時にですね、今回やっぱすごいのがエイダスがかなり進化したんですよね。250万っていうプライスタグがついている車ですけれども、実はですねこの全車速型のレーダークルーズパッケージがついていたりとか、それからですねもちろん前方のね今みたいに急にパッて入ってきた時の緊急回避のブレーキであるとか、こういうのもついておりますので、そういうところはですねこの値段にそぐわない良さっていうのがあると思うんですよ。だからさっき言った 1.5 リッターエンジンのノイジーさとかはやっぱりこれ本当にね現金だなと思うんですけれども、文字通り現金だなと思うんですけれども、250万円っていうプライスタグを考えると、いやもう全然いいじゃんと。これぐらいの音はむしろ勇ましくていいよいいよみたいな感じでちょっと応援したくもなっちゃうんですよね。でこの 1.5 リッターのワイドハイブリッドなんですけれども、じゃあ非力かというと意外とそうではありません。今回ですねスポーツモードがつきました。でこれはですねそうですね低速のトルクを足してくれるみたいな感じでちょっとマッピングが変わるんですけれども、これやってみるとほら今ねいきなりエンジンの回転数がブーンと2000超えぐらいまで回りました。でもちろんこうなると燃費にはね貢献はしないんですけれども、しっかりとですね踏んだらアクセル動力に対してグイッと加速するっていうようなパワフルなモードになっておりますので、これはね普段は1.5 リッターで燃費コンシャスに走ってちょっとね嫌なことあったとか例えばもっとワクワクしたいみたいな気分の時にですねスポーツモードを押してしっかりと走りを楽しむってこともできるというような感じなんですね。
はい、おお今不用意にスポーツモードのまんまでバンとねアクセル踏み込んだら割とこう後ろに頭がですね押し付けられるぐらいグンと今トルクが生まれました。でこんな感じで割と元気がいいです。でこの元気の良さっていうのがこのフロンクスの小さいボディとキャラクターに合っていてかなり好ましい部分でもあります。割とワクワク走らせてくれるんじゃないかなっていうふうに思うんですよね。でこのスポーツモードにしておくとこう少しの動力でトルクが生まれますから実はですねある程度スピードに乗ってくるとちょっとの動力でクルーズができるっていう意味でもしかしたらですね高速で長い距離走ってる時も意外とあえてのこのクルーズモードとしてのこのスポーツモードいいかもしれないです。今ですね原付が前に走っていたのでオーバーテイクしましたけれどもこういう時のスッとこうね鼻が入っていく感じっていうのもですねすごく好ましかったです。パワーをねこう余分のトルク余剰のトルクをですね置いておけるっていうですねトルクの貯金ができていけるっていうのは緊急時にもすごく安心な部分だと思うのでもう思い切ってねいっぱいいっぱいアクセルを踏んでいかなければいけないっていう意味でもいやこのスポーツモードが標準モードでもよかったんじゃないのっていうぐらいこのフロンクスに合ってるっていうふうにも思いました。ただそうすると立体19っていうですね驚異的な数字にはちょっとねその乖離が出てきてしまうのでこの辺はそうですね元気に走りたい方はやっぱり必要に応じてスポーツモードを押してくださいっていうのがベストなのかなっていう感じもしますね。でこのスポーツモードにすると時速0キロ加速の時に特に元気にグインと前に出ますのでこういうところはですねちょっと柔らかめにアクセルを踏んでいくっていうのはおすすめしたいなと思います。でこのスポーツモードがねおすすめだなと思う理由もう一つあって結構ステアリングこのステアフィールがですね割とクイックです。でこのクイックなステアフィールに割とこのですねしっかりとトルクが出るですねこのスポーツモードが合っているような感じもして走っていて非常に質感が高いんですよね。でスポーツモードにするとだからフロンクスが一つ上の車種に思えるぐらいちょっとねこう張り切った感じになりますのでこれはね一粒で二度おいしい。なかなかね最近の車キャラ変する車少ないですけれどもこのフロンクスに関してはノーマルモードとこうスポーツモードのキャラ変が割としっかりできているのでここも面白い部分なんじゃないかなと思います。車重が軽いっていうのもあって味付けしやすいのかなとも思います。またねこの車6速の AT と組み合わされているのでそのマッチングも非常に成功しているっていうのもねあるかなというふうにも思います。あといいところはスポーツモードにしてもそんなにうるさくならないところだからさっき 1.5 リッターのねエンジンが割とこう走っているとしっかりとノイズしますよっていうふうに申し上げたんですけれどもこれが、スポーツモードにしたからとってですね過剰にもっとうるさくなるということはないので、その辺はですね安心してスポーツモードを選んでですね都会で走っていただけたらというふうにも思います。ブレーキのタッチもすごいいいんですよね。でここはやっぱりねナチュラルなマイルドハイブリッドならではので自然なフィーリングのねブレーキがついているのでここもハイブリッドによくありがちなこうギューって締まっていくようなね過剰なブレーキっていうのがついていないのでこうナチュラルに本当にね思うままにというかね割とこう自然に運転できていくっていうのもすごくいいところかなというふうにも思いました。いやこれね実はですね今年今私乗らせていただいている段階では日本カー・オブ・ザ・イヤーの大賞発表の前なんですけれども実はですね今年はスズキはですねめっちゃ加速する置いといてちょっと気持ちよくて声出ちゃった今年ですねスイフトが、スイフトもあるわけですよ鈴木にとっては。なんですけれどもそのスイフトを押しのけてこのフロンクスが10ベストカーに入ってきました日本カー・オブ・ザ・イヤーの。っていうわけで割とですねその評論家の評価も非常に高いんですよね。乗るとわかるこれねそうスイスポみたいな感じがちょっとあるんですよね。なんだろうすんごい元気なんだよな。軽やかですしその近代的でもあるし、非常にこれは値段以上これに尽きるかな値段以上です。これは本当にねよくこんな車250万円で出そうと思ったなびっくりしちゃいますよねっていうぐらいこれねちょっと本当にねぜひ試乗してもらいたいです。スイフトに感じた物足りなさはこのスポーツモードフロンクスのスポーツモードが全部解決してくれるかもしれない。本当にちょっとスイスポに近いようなキビキビした楽しさっていうのがもうあるかもしれない。最初ね
このスズキの東京で広報車借りる窓口って新橋の結構都会の中にあるんですよね。隣に銀座でそこから乗り出した時、実はちょっとですね、あれやっぱちょっとエンジンちっちゃいかな、音うるさいかなっていうね、ネガティブなところが出てきてしまって、いやこれなんでテンベストカーに選ばれたんだろうって自分の中でもちょっとね思ってしまったぐらいだったんですけれども、都会で乗ると乗ってるとどんどんいいところが見えてくるんですよ、この車。でこれはねスモールエンジンって割とそういう車多いんですけれども、最初は物足りなくてもどんどん味が出てくる。ね、でそれ欧州のコンパクトスポーツとかによくあるんですけれども、このフロンクスにもその味がちゃんとあるっていうか、こうシーンによってアクセルを踏む楽しさっていうのをちゃんと提供してくれてるんですね。すごい面白い。思った以上に面白かった。ちょっとノーマルにもう一回戻してみよう。へー、なるほどね。ノーマルにするとやっぱりその最初の時速0キロからの加速であったりとか、このアクセルの動力に対してのレスポンスっていうのがかなり緩やかになります。だからこれで走り始めるとやっぱりちょっとね、ちょっと物足りないな、こういうテンベストみたいな感じなんですけど、スポーツモード絶対押してくださいよ皆さん。スポーツモード試乗の時には絶対押してくださいよ。すごい気持ちいい。全然雰囲気が変わる。急にこうパキッとするというか、目が覚めるというか、すごいね、こんな味付けをつけられるんですね。ただまたですね、ちょっと期待も込めて辛口なことを言いますけれども、実はこの車ですね、ヘッドアップディスプレイがついています。でこのヘッドアップディスプレイとこのディスプレイと、それからこうメーター類がねこうドライバーを囲むみたいな感じのレイアウトなんですけれども、コックピットのこれがね、正直ね、私の身長で言うとこのヘッドアップディスプレイが都会で乗るとねすごいね邪魔。はっきり言ってちょっと視界に覆いかぶさってきちゃうんですよね。だから割とこう都会って情報量が多くて、看板もあれば例えば歩行者も多いし、自転車もいればバイクもいるし、とにかく一緒に走ってる車の性能差もすごくあります。隣ねトラック走ってますけれども、こういう時に情報量がすごく多くなってきた時にちょっとねこれ過剰ですね。ありすぎちゃう情報が。私ですらもうちょっと煩雑だなと思ってこれ外しちゃう、視界から。だからあんまりその普段から運転慣れてない人からするとこれ本当にいらないかもしれないです。でさらに言うと、このディスプレイがボンネットじゃないよ、このダッシュボードのですね上端にちょっとかかるんですよね。だからフロントガラスにちょっとかかってくるんですよ。だからここのディスプレイの圧とまたヘッドアップディスプレイの圧が2枚でかかってくるので、目にうるさいっていうところは、ぶっちゃけこうズバリ言うけどありますね。ここはだからちょっとこう今後ドラポジの作り方として、ちょっと私はしんどいかなっていうふうに思いましたね。であと同じなんですけれども、このメーターもですね真ん中に、グラフィックがあってフル液晶があって、両サイドはですね物理メーターなんですよね。でここのステアリングにもたくさんボタンがついているっていう、かなりクラシカルなタイプのレイアウトになっています。でこうなってくると本当に情報が多すぎて目がしばしばするというか、新橋あたりで乗ってるとちょっと圧みたいな、こうインテリアからの圧みたいな感じを感じて、ちょっと乗りにくいかもしれないなっていうふうには思いました。一つヘッドアップディスプレイがないだけでここの情報がちょっと過剰さは減ると思うので、ヘッドアップディスプレイは私はいらないかも。それから懸念していたバックドアですね、後方視認性なんですけれども、これはですね意外と悪くないんです。しっかりとちゃんと後ろ見えます。でこういうところはですね本当に良き、設計がなされているなっていうふうに思うんですけれども、ちゃんとですねコンパクトカーですし、このクーペのねルーフラインを持っていて、一見見にくそうには見えますけれども、もう全然大丈夫、全然ねちゃんと後ろ見えますので、この辺はご安心いただきたいなと思います。はい、いやとにかくですね、意外と本当にハンドルとかでこのね角曲がっていく時とかね、ものすごい運転しやすいんですよ。楽しい、本当にこれいいですよ。都会の相棒として若い子とかにもどんどん乗り倒してほしい。これでなんかちょっと新しい扉を、自分のねライフスタイルの扉を開けてもらいたいなって思うぐらい、結構ね取り回し系です。設置感もいい。それからですね、そうこれも良かった、サスペンションね、程よくですね、クロスオーバーなので程よく緩さを残してるのかなと思いながらですね、15インチなんですけれども、あんまり
緩すぎず、それからあまりにもガチガチすぎず、本当にね程よいいい感じのサスペンションでした。これはねやっぱね、スズキってサスペンション作るのすごく上手なメーカーですけれども、こういうところがね生きているのかなっていう感じがします。やっぱりねなんか欧州でスイフトとかねすごい売れた車なんですけれども、その欧州でのノウハウっていうのがすごい生きてるっぽいんですよね。でそういうところがちゃんとこのフロンクスにもちゃんと導入されてるのかなっていう感じがして、で思いっきり駐車しながらですけれどもはい、ちょっと今スズキの本社に帰ってきたので、はい、止めましたが、そしてもう一つですよ、このバックモニターにその車両が全部映し出されるっていうそのモニターもすごく素晴らしいんですけれども、この車ね設計がそれこそいいのか、ものすごい駐車場にまっすぐ入るんですよね。でなんていうのかな、車体に対しての迷いがなくスポッと入れられるので、その辺の四角いディメンションの設計であるとか、運転席からの見切りであるとか、あとミラーのね付け方とかがすごくちゃんと考えられていていいんだなっていうことも感じました。いや思ったよりも良かったです。そしてやっぱり皆さんスポーツモードでちょっとだけ燃費を犠牲にしてでもスポーツモードにした方が多分 QOL が爆上がりします。自分で施工でこの効果、シラさん50。はい、というわけで今日はですねスズキのフロンクスお届けしてまいりました。いかがだったでしょうか。内外装使い勝手と合わせまして急に出てきたというかね、いきなり登場したこのモデルなんですけれども、今後十分にですねメインストリームに躍り出る人気カーになるんじゃないかなと思います。なぜならばやっぱり価格がすごいですよね。2駆250万、4駆は270万からということでですね、皆さんもぜひですねこの年末に向けてレジャーのお供にもなると思います。チェックしてみてください。それでは今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。チャンネル登録と高評価で応援してください。自動車ジャーナリストの今井ゆうきでした。バイバイ。